画でっきょんな。どもども、中年ゲーマーよろさんです。5月9日月曜日、お昼の12時になりまして、お知らせ更新のお時間がやってまいりました。明日5月10日からメインリアム編の、第5話が開催。これにてようやくゴールデンキョムウィークとも、お別れでございます。こんなに嬉しいことはない。というわけで早速やってまいりましょう。メインリアム編第5話公開記念キャンペーン。お知らせ確認雑談動画でございます。まずは明日の12時からメインクエスト、リアム編第5話、光の行く道前編が公開でございます。メインクエストが更新ということで、きっと育成上限も上がるといった感じなんでしょうな。ついこないだ育成上限が上がったところだというのに、今回はちとペース早めでございますな。上がらない時は全然更新来ないんですけどねー。そして17日12時までの期間中、メイン前話で水力シリーズ及び、黒金シリーズの錬成装備素材や、オーラムがドロップする錬成素材は、日替わりで変更とのこと、日替わりの錬成素材は、こんな感じでございます。10日の12時から11日の、12時までは10、11日12時から12日12時までは証券。12日12時から13日12時までは弓、13日12時から14日、12時までは剣、14日12時から15日12時までは杖、15日12時から17日12時までは銃、小剣、弓、剣、杖の5種類の錬成素材が、ドロップします。そしてメインストーリー追加時お約束の、コイン集めイベントも開催。期間中、メイン前は、遺跡潜り全種でリアム編第5話公開記念コインが、ドロップ。交換所にて発金のツルハシや、装備メダルなどと交換可能。コインのドロップ期間は5月31日4時まで。コイン交換所の開催期間は6月14日4時までとなっております。ということで、これで3つ目の達人の成績を、入手することができますな。皆様は3つ目、何の達人の成績と交換するかもう決めてありますか？私は1つ目を杖の達人、2つ目を剣の達人の成績と交換しましたので、次は何かと錬成装備作成がめんどくさい体術にしようかと考え中です。槍や体験も捨てがたいところなんですけどねー。そして、普通の成績の洞窟の発掘イベントも同時開催。期間中、ゴールデンウィークイベント2種や、メイン前話にてツルハシ、綺麗な石などがドロップ。こちらの開催期間も5月31日4時までとなっております。命中プラスや状態異常耐性ダウンの、武器成績。耐性アップの主防具、副防具の成績、装飾品の成績など、高難度攻略では欠かせないアイテムですので、まだ集まってないという方はこの機会にしっかり集めておきましょう。そして装備メダル交換所のラインナップ追加もあり、バレンタインイベントで追加された SS 副防具や装飾品が装備メダル交換所のラインナップに追加されます。そしてメイン応援ミッションが5月31日4時まで開催。ミッションクリアで期間限定プラチケなどをゲット可能。開催期間は5月31日4時まで。またメイン前話で消費スタミナ半減キャンペーンも開催。開催期間は17日12時まで。あとは週末に開催のツバイクバトルフェスにて、メダル獲得量と交換所の交換上限が2倍となっております。とまあ今回のお知らせはこんな感じでございます。てっきり新ガチャが来ると予想していたのですが、メインストーリー更新のみでございましたな。バナーを見た時にナイトハルト殿下と、シフの新スタイルが追加されると思っていたのですが、全くそんなことはなかったですな。なんてこったい。なんというか、ゴールデンウィーク終わりというのもあってなのか、いまいち盛り上がりに欠けるキャンペーンでございますな。まあゴールデンウィークの盛り下がり具合も、半端ない感じでしたが、さてさて、メイン関係のキャンペーンが、17日までということなので、次のイベントは17日からといった感じでしょうかね。おそらく17日から 3.5 周年前夜祭、そこからしばらく虚無期間が、続いて5月27日頃に、3.5 周年本番、といった感じのスケジュールですかね。
5月に入ってここまで残念な感じのイベントが続いていますが、3.5 周年に向けての下準備期間ということなんでしょうかね。まあその分ハーフアニバが盛り上がってくれるならいいんですけど、どうなんですかねー。まあ盛り上がってくれることを願って、今回のお知らせ確認雑談動画を締めたいと思います。さてさて、明日から新しいメインストーリーが始まるってことで、始まるものがあれば終わるものもございますので、最後にそちらのご紹介をば。まずはこちら、技ランク上げで大変お世話になりました、サガ魂1周年記念イベントですが、明日10日の4時にてイベント終了でございますので、まだあの技のランク上げが終わってないんじゃという方は、忘れずにランク上げを終わらせておきましょう。次はどのタイミングで実施されるかわかりませんからね。でもまあ今はハニワのゴールデンボックスもあるので、そちらでランク上げするのでもいいかと思いますけどね。そして前回のメインストーリー追加で実装されたウルトラデラックスガチャダリアス編も、明日10日の4時にてガチャが終了となっております。ダリアスを引くべきか否かお悩みの方は忘れず引いておきましょう。とまあ今回はこんな感じでございますかね。以上、メインリアム編第5話公開記念キャンペーンお知らせ確認雑談動画でございました。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。最後までご視聴いただきありがとうございました。では。